今から焼き栗を作りたいと思います。見えますか？なんか大きい栗です。大きい。はい、アルミホイルにくるんだので、これをちょっと中に入れて、ちょっと放置しておきます。はい、ではちょっと次の料理の方行ってきます。今日はタッカルビを作りたいと思います。はい、この中にチキンを入れてきます。で、お家で用意してきた、キャベツと玉ねぎです。これをまず玉ねぎ、はい、では蓋をして火にかけます。あるよ。入ってるよ。入ったよ。客中のやつ。客中、向こうのレジの客中棚にあるよ。なかった。どこがいいかな。はい。誰か電話ですね。かな。取った。何個来た？あ、2個。まあ2個でいいかな。とりあえず。明太子の香りがします。
が出来上がりました。出来上がりが美味しそうね。ちょっとこれは足りなかった時にまた。伊藤さん曰くアイスクリーム。はい、ちょっとお肉の様子を見てみます。もうちょっとですね、ちょっとグツグツしてますけど、もうちょっとしたらここにチーズを入れていきたいと思います。はい、今栗が出来上がりました。見えますか？ちょっと熱いのでこんな感じ。栗がちょっといっぱい焦げたのもありますけど、はい、もうちょっと栗を試食したいと思います。あちちち。よいしょ。あ、なんかパリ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 だよ。大丈夫かな。はい、無事に焼き栗になってました。個人的にはアイスを待ってた。じゃあちょっと食べてみたいと思います。お、ちょっと味見しますね。よいしょ。こんな感じ。いただきます。それ言われて、まあちょっと福岡もいいんだなって。めちゃ美味しい。これめちゃ美味しい。いい感じです。ちょっともうちょっと追加で焼いてもいいかなと。はい、今からチーズ入れます。おお、見えないですね、湯気で。よいしょ。あ、いい感じに。美味しそう。はい、ちょっと片手です。じゃあこれでチーズをたっぷりすぎました。でもたっぷり入れて、はい、もう一度蓋をします。じゃあよし、 OK。はい、今日はスタンレーのウイスキーボトルを買ってきたので、この中にウイスキーを入れてきました。ワイルドでしょう。で、今日はストレートでワイルドさアップです。はい、では乾杯。今日はチキンの味を見ていきたいと思います。いただきます。あ、ちゃんと焼けてるっぽいですね。大丈夫です。見えますか？こんな感じです。赤い。美味しいです。あ、チーズもとろりといい感じに。ただ猫舌なので
これを一気にいくとやばい。うんうん、おいしい。マキさんが優しいんですよ。マキさんうん、いいですね。なんで虹色の光を出してるの？どういうことですか？もう燃えてるってことですか？どういうことですか？プラスチックゴミとかも燃やしてるから、ダイオキシンね、7よの方が出るんですよ。小規模が入ってるんですよ。僕勝手にピザ窯みたいなのがあったんですよ。そこで先にお、入るやんとか言って、次が、お、ここピックスやんとか言って、いけ、折り込めって神々しい虹色の光で小規模にゴミごと全然シャレになってなくないですか？松崎さん、攻め込みすぎてません？いや、松崎がそうそうそう、俺が大体こう、いけーとか言って、松がこう、いけるやんなーとか言って。もうそのベロベロにはする感じ。これが幸せですね。おいしい。すごいですね、それ。それどうなってるんですか？あれです、あれ。ああ、大丈夫なんですか？全然問題ない。